やばい。風でボールが動きましたよ。これはやばい。はい、数々のスポーツをやられてきたと思うんですけど、はい、運動神経はやっぱりないですよ。ないですよ。絶対あの球技はいいんですけども、バランス系が弱いです。運動神経だからあるように見えてない人って結構いますよ。バランスっていうのは、うん、例えばどういう？うん、でやっぱりあのサーフィンとかね、アイロンのバランスないと乗れないじゃないですか。はい、ああいうのはやっぱり難しいですね。あとは、まあ、この時期だとスケートとかスキーとかそういうバランス系が一番大事なのやるつは難しいかなっていう。ああ、うん、なるほど。だからやったことないですもん、バランス系のスポーツは、うん、はい、まあ、球技は全般、球技はある程度できるかなっていう感じですけども、はい、だからアスリートの人ってみんなあの身体能力、ね、高いって思うけれどもダメな分野もあると思うんですよ、はい、いい人はいいけどもダメな人はダメだと思うんですよ。すごい今回出てもらうのにいっぱい投げてるところを見たんですけど、はい、下向いてたでしょ、はい、なんかもうすごい柔軟性みたいな、はい、さあそういうしないで投げてた人って別にその硬くても大丈夫だけど関節が柔らかかったらいいんで、下向いてるってことはボールはもう完璧に投げてる。そうですね、よく分かってますね。すごいですね。じゃゴルフももしかしたら見てないですか。いや、見てます見てるけども見なくても打てるかなっていう。そうですよね、感覚で、きっと感覚で、はい、そうなんですよ。私感覚ないから多分ここにボールを置きます。やっぱりイメージが大事なんですよ。あ、イメージを描いてから投げないと。こういう初めにやったら体同時に投げたら下行くじゃないですか、はい、でも感覚的にあそこに投げるっていう意識があれば下向いててもここは残るわけです。ここは残るんで腕がね、このリリースポイントが大事なんですよ。だゴルフもそうじゃないですか、見なくても感覚的にここ振ってれば目つぶっても打てるじゃないですか。打てますよ。プロゴルファーだから目つぶってみんな目隠しとかでも打てる。そういう練習も、うまいですよ。あー、ちょっとここの、ね、食われました。なんか多分逆目ですねこれ。ね、そこに落としてっていう感じだったんですけど、めちゃ食われた、はい、これ下りです。結構ナイスタッチです。ナイス。ストップ。お、いいんじゃないですか。うまいっすね。ナイスです。あ、ゲイ。ダメですね。なんだこの風は。ちょっと声張っていきます、はい、野球で投げるときに、うん、なんかこう上回転と、あ、なんかこうスライダーみたいなあるじゃないですか。変化球とストレート系のボールと、はいはい、あの投げ分ける、まあ、変化球でも変化球はもう置いといて、聞こえるこれ、ストレート系のボールあるじゃないですか、はい、まっすぐ、はい、を投げ分けないとダメなんですよ。おお、ストレートと、日本の場合は綺麗なまっすぐで勝負するので、うんうん、やっぱりこうスピン量が上がるわけですよね。アメリカの場合はスピン量も大事なんですけども、動かすボール、綺麗なまっすぐが打たれちゃうんで、あ、へー、ちょっとムービングって言ってこう動かすボールを投げないと抑えられないので。え、じゃあ綺麗なまっすぐは逆に投げないんですか、アメリカ。いや、投げるんです、たまに投げるんですよ。たまに投げる。で、勝負球は動かすボール。へー、
でそれがやっぱり、まあ、アメリカ、まあ、その野球用語でツーシーム、シームの縫い目を変えるんですよ。ボールって縫い目があるんですけども、うん、普通のシームで投げるやつはフォーシームなんですよ、はい、4つの縫い目をかけて、はい、でそれをやると綺麗なまっすぐが回転数が上がるんで、へー、あのゴルフでもそうじゃないですか、打った時のスピン力が上がるのは綺麗な打ち方したらスピン力があるから、うん、あのいい回転でいくわけでしょ、うんうん、でもそれが回転数が多いと吹き上がったりするんで、うんうん、それを野球も吹き上がったりするのは回転数、回転数なんですよ。でそこでやっぱりその綺麗なまっすぐだけだったら抑えられないので、うん、動くボールでスイムの握りを変えて回転数を抑えて動かすっていうボールがアメリカは主流なんで、そういうの投げ分けないとやっていけないですね。それを一瞬で決めて、はい、投げちゃうゴルフもそういうのは打ち方あると思うんで、スライスとか、はい、そうそういうのとピッチャー似てますよね、うん、だからそう考えながら打つ、まあゴルフもあるんですけどピッチャー考えながら投げてるんです。あ、はい、あ左バンカーかな。いや本当遠いですね。あーっていうのないじゃないですか。いや今めっちゃ甘いです。え、いやでも今シャーンシャーン言ってますよ。いや今あーです。あれ風がこっちだからあーですよ。なかったらビョーン言ってますよ。逆に羨ましい。アイアンうまく打てて、ね、ダウンブローで打ちたいよ。ダウンブローなのに先生が。あでも手痛いでしょ。痛い、肘とか痛い。それをやっぱり痛みが何ですか、慣れてくるんでしょうね、うん、そういう打ち方になってくると初めはやっぱ痛いじゃないですか。だから僕両手で手袋なんですよ。おー本当だ、痛いの嫌なんだ。うわー恐ろい。女子力でしょ。女子力高、はい、手痛いの嫌なんで初めバッターじゃないピッチャーなんでやっぱ手痛いの嫌なんですよ。両手ですか。いや片手でしたよ。でやってるうちに、はい、やっぱりもう手痛い。でもつけて痛くなくなりました。痛くないですね。へえ、はい。私は日焼けしないためなんで。ああ、それもありますね。女子はね。女子力ね。だから僕だから夏場は手袋すぐ取ります。日焼けしちゃうんで。なるほどね。半袖でしょ。こう焼けちゃいますよね。はい、半袖焼けはもうしゃあないので、うんうん、ここが焼けてたらゴルフしすぎて言われるから。そう取ります。取って、まあ、ちょっと鳴らす、はいはい。もう鳴らしちゃう、こうやって。へー。初めてだわ、男の人の両手グローブ。すみません、女子力高いんで。あ、乗ってますよ。乗ったよね、乗った。超完璧。風よりはしますね。ここってよ、すごいですよ。いや、風がよく、ちょやっぱりコース回ってるから感覚的に上手くなるんですかね。そうですね。ね、やっぱ年間何ラウンドぐらいされますか。はい、いやそんなやらないですね。はい、50もやったり。まあ週1ぐらいですか、ね。やらない月もあるんで。あ、そっか、はい。じゃあ夏場とかに結構ガッといく。夏場かこのだから12月1月多いんですよ。ああ、はい。夏場はやるけれどもだから4月5月とかはできないとか。2月入ったらそんなにできないとか。やっぱやらない時期があるとこういうの忘れちゃいます。忘れるね、うん、私もだから常に行ってて、あ、毎回ね、うん、定期的に行ってれば感覚的にいいと思いますけど、うんうん、行きましょう。初4番。どこですか。スイス。
フォローですよね。フォローですよ、ね、左フォローだと。はい、フォローですね。4万円で得意なんですか。4万円え好きだイメージ的に。いや使わないです全然。練習もしないですもんね、4番でね。だいたい5番アイアンまでですよね。でも別に嫌いではない。そう、当たればまあ普通に200ちょっといくんじゃないかなって。どんなボールが出るの。いや普通にピョンですよ。普通にピョン普通にピョンでいくらしいんで。あ、いやでもミスでいいとこです。全然問題ない。めっちゃいいとこ。もう距離ないじゃないですか、あんまりね。305しかないから。ちょっとダフります、すいません。よいしょ、ナイスボールです。すみませんね。ありがとうございます。目つち。はい、すみません。ゴルフってなんでこんなに面白いんだと思いますか。面白いこと全然喋ってるけど。いやでも、はい、やっぱりまあゴルフって基本4人じゃないですか。そこでいろいろ会話も弾んで、はい、いろんな話もできて、まあ、上手い人は関係ないと思うんですよ。楽しくこうゴルフができるスポーツかなっていうのが一番ですよね。競技に出るとまた変わってくると思うんですけども、だから4人でこう1組でこう回るっていうのが結構楽しい。あ、そういうのがやっぱりあのいろんなスポーツやってましたけども、ゴルフは一番楽しいのかなっていう。はい、確かに会話は女性もできるし男性もできて、まあ、年配ですも関係ないじゃないですか。関係ないですね。の仕事もね、はい、関係ないですもん。仕事関係の人 とかもいろいろできるじゃないですか。はい、まあ、安倍首相もやっぱりトランプさんとかね、うん、そういう感じ の、うんうん、あのゴルフのミーティングみたいなことできると思うんで、この中の会話って結構大事だと思うんですよ。うん、で性格も出ると思うんで、はい、そういうところのあのつながりっていうのが大事だと思うんで、ゴルフでうまくいってたら仕事もうまくいけると思うんですよ。お、でうまくそのいい話グループでね、はい、だからそういうのはやっぱりね、はい、大事にしていきたいなっていうのがあるんで、はい、ゴルフは大事だかなって思いますね。ですよ皆さん、はい、ゴルフは大事です。ゴルフは大事です、はい。最近ウェッジこの SA58 は右足寄りに置くようになって、キャーンって左に引っ掛けなくなったけど、前はやっぱ真ん中に置きすぎてたんですよね。大きいわ。止まりました。結構転がりましたよ。あ、止まりました。はい、ちょっとこう入ってますね。弱いともう今みたいにこう曲がってきますね。